中心に活動しているご当地アイドルグループで、岐阜駅前でライブだったりアイドルで唯一岐阜市観光宣伝隊にも任命されていますね。はい、開けます。そうだね、開けますよ、開けます、開けます。岐阜駅前とかでも ね、はい、ライブするよね、いただいてますね。私たちさっきそこでグッズ販売、サンクスタイムってグッズ販売してたんですけど、その時にここで獅子舞やってたんですよ。ね、獅子舞めっちゃ長くないですか、こっちのその獅子舞やってたら。長かったね、すごかったよね、はい、普通のね、普通の獅子舞っていう方もあれなんですけど、普通の普段のね獅子舞は大体ね、中で演舞する方が1人から2人くらいで見られるみたいなんですけど、ここのね獅子舞はちょっと違って、うん、4、5人でね演舞するみたいで、ちょっと長めなんですって、はい、じゃあ足りないね、僕たち。そうだね、3人ではできない、3人でこれはちょっとね、いいかもしれない、ちょっとね、間が広い、はい、なんでね、ここのね、魅力の一つでもありますのでね、はい、獅子舞大共共演会です、共演くらいやめてください、はい、頑張ってリーダー、さすがね、ちょっとお弱いので、はい、こんな感じでですね、私たちもね、普段見れないようなものにね、触れることもできてね、とても嬉しく思ってます、はい、ぜひぜひね、岐阜の姫隊名前だけでもいいのでね、覚えて帰っていただけたらなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、このステージの後は、後ろのね、テントのところでもう少しだけね、グッズ販売させていただきます。時間に限りありますので、ぜひ気になった方は CD だったりね、インスタントカメラで写真を撮れる券だったりとかもございます。ぜひぜひね、私たちに会いに来ていただけたらなと思います。そして、はい、次の曲はですね、とてもとても可愛らしい感じで、このお祭りにはとてもではないでしょうか。それでは聴いてください、幸せ方程式。Oh,